おととい発生した新疆ウイグル自治区ウルムチでの暴動。中国国営新華社通信はこれまでに市民ら156人が死亡、1000人以上が負傷したと伝えた。また身柄を拘束された暴動参加者は1400人以上に上るという。都不跟你说话，反正只要一看你只要一看汉人走过来了，他们就围过去就打起来。年轻，基本上都是年轻的，受伤送来医院，年轻的，围住。中国の国営テレビは今朝のニュースで怪我人たちが手当てを受ける様子を繰り返し流し、罪のない市民が巻き込まれたと強調した。暴動の起きた人民広場の前に来ています。ご覧のように警察官が5メートル間隔で警備に当たっています。厳戒態勢が敷かれているウルムチ市内。こうした中、中国政府は今日、暴動発生現場に海外メディア総勢100人を案内するという異例の対応を取った。5台のバスに分乗した報道陣が案内されたのは、商品の新車が燃やされてしまったという自動車販売店。取材していると、ウイグル人住民たちが集まってきた。その数はおよそ300人。こうした人たちの中には夫が捕まったと訴える人たちがいます。次第に多くの人たちが集まり始めました。駆けつけた500人ほどの武装警察と激しい揉み合いとなった。政府側とウイグル人による睨み合いなんですけれども、およそ1時間ほど続いています。まだ続いているんですけれども、メディアはここから撤収するように求められました。ウイグル人住民たちは武装した警官隊に圧倒され、現場を立ち去った。5日のウルムチで起きた暴動のきっかけは、広東省でのウイグル人出稼ぎ労働者殺害事件だとされている。根底にあるのは漢民族との貧富の差や民族差別だ。我们太可怜了，活到这世上还不一枪把我们打死。今回中国政府は海外メディアにプレスセンターを用意し、次々と取材ツアーを設定するなど異例のサービスぶりだ。一方で報道陣の動向には神経過敏になっている。你是哪个台的？我们是北南。把照相机收掉，不行，不行，你没有经过我们领导容许，不行。政府側は市内のほとんどの地域でインターネットや国際電話を遮断しており、ウイグル自治区内では徹底したメディアコントロールが行われている。